のエネルギーはどこに消えるん？女の子とか可愛いくしゃみする人いるじゃない、パチュンみたいな。それに対してアクションみたいなめっちゃでかいくしゃみする人もいるでしょ。こう比較してみると疑問が一つ浮かぶのよ。あの爆発的なくしゃみエネルギー、可愛いくしゃみしてる人はどこに消えてる？いやだってでかいくしゃみしてる人の中にはさ、大砲ぶっ放したんじゃないかってぐらいすごいエネルギーを放出してる人いるじゃない。可愛いくしゃみ派の人はそのエネルギーを押し込んでるわけでしょ。逆流してきたくしゃみエネルギーで体弾け飛んだりせん？それともあれかな、認識できないだけで凝縮した細い空気をプチュンって発してるのかな。すっごい遠くで誰かがそれに狙撃されて死んでるみたいなあれ狙撃音だったシュンみたいな